柔らかい。これはもうおっぱいとは呼んでやらない。きっとこれはもはや天然資源だ。ダメですから、ノブチ。いやー、食べた食べた。打ち上げにしてもおごりだなんて。そうす。ま、約束だかんな。でもヤンキーに何相談されんのかって思ったけど、そっか、好きな女の子か。あ、これあれか。バカ、そんなこと一言も言ってねえだろうが。田中ちゃん、だから好きとは言ってねえだろう。ご安心を。あたしこれでも見守るタイプなので。いらっしゃいませ。すいません、待ち合わせで。あ、ノラパイ。ノラ、遅えぞ。どこ行ってたんだよ。あれ、焼きそば作ってた。あ、なんで。わかんない、あと腹芸もした。宴会芸じゃん。なんで。わかんない。てめえ、竜宮城にでも行ってたのかよ。帰り道なんかもらいました。いや、なんも。残念。アーパイスタイルいいから、いろんな服着せてあげたいんすよね。アーパイ、喋る方か。喋んない方はノエルさん。ああ、どっちもかな。姉ちゃんからだ。んだよ、買ってきてほしいなら一回で言えよ。また買い物やり直しだよ。悪い、行くわ。ああ、そんじゃ。おい、ノラ、だるくなったら連絡しろよ。ああ、うん。俺んちはいつでもいいから、来ることあったら連絡しろよ。ああ、ありがとう。え、なになに、男同士。バカ、そんなんじゃねえよ。泊まるとこねえならって話だよ。優しいな、ヤンキーは。そんじゃな。ああ、なんかあったら連絡する。ポケットに手を入れたまま伊藤は帰って。この前銭湯のコーヒー牛乳さ、180円になっててさ。ああ、コンビニの裏の。じゃあもっと安かったよな。うん、安かった。130円くらいかな。150円でお釣りが来た気がすんすよね。ノラパイ、今日どうすんすか。寝るとこの話か。まだ氷残ってたからさ、それ片付けようと思ってる。チャチはノブちゃんの家で風呂借りてるらしい。お風呂修理明日でしたっけ。てか、あの家思えばよく使ってましたよね。みんなわー集まってきて。だからっていうか、なんていうか、壊れて気づく利用頻度っていうか、お世話になりました。今度はこっちが世話になる番なんだけどさ。いいっすよ、リフォーム手伝います。助かる、お願いしようと思ってた。あ、そういえば聞きました。ヤンキーに聞かれたんすけど。何？女ってどこ連れてくと喜ぶのって。見守る女。お前口軽すぎるやろ。マジ？それデートじゃん。みんな大人になってくんだな。女って誰のこと？そこは言うなって言われましたんで。そこ以外は言っても大丈夫そうだったんで。大丈夫だったんだ。やがれ恋愛か。なんかあった時は相談乗ってあげてくださいね。ああ、でもそんな話一生しないと思うんだけどな、お互い。あ、そうだ、あともう一つ頼みがあるんだけど。髪直したいんだよ。ああ、オッケーオッケー、それも今度準備しときますね。半田家の修理するついでにね。なんか用意食もある。平気平気、私が持ってんで。その代わり、今度私がバイト入れないとき無給で代わってくださいね。ああ、わかった。一人家に戻ってくる。仏壇をそのままにしてしまったことが少し気がかりだった。誰もいないはずの家から音がする。中を覗いてみると、姉さん。無言で屋内の氷を砕いている姉さんの姿があった。
姉さんは帰らないんですか？ああ。その手には工具が握られている。明日またやろうって話になったじゃないですか。そうだな。パトリシアもユーラシアも今日は帰りましたけど。ああ。一人無言で氷を砕いている。力強さが伝わってくる。俺もやります。すいません。構わん。お前のためではない。私はここがパトリシアにとって必要な場所だからしている。どんな理由があるにせよ、少し申し訳ない気持ちになった。会話が途切れる。再び氷を砕く音だけになる。しばらく二人で黙々と作業をした。そうだ、ちょうどいい。聞きたいことがあった。ここはどうする？ああ、ここですか。これは凍っている家に目が行く。まあそうだよな。砕くのは仏壇を壊すかもしれないからと後回しにしていた。湯で構わないか。え？夜間で沸かしてお湯をかけ始める。兄さんが無言でお湯をかけ始める。氷が一度だけピシッと音が。大切なものなんだろ？え、ああ。今のままでは苦しいはずだ。不思議と嫌な気はしなかった。これは墓参りのように、墓石に石をかけることがあるけれど、壁からお湯をかけていく。跳ねるお湯はまだ温かい。見る目の氷は溶け、最後には少しだけ濡れた家が残る。姉さんはそれを拭き、ほら、お前の母親だ。で、家を渡された。大切にしろ。姉さんも姉さんでさ、やっぱご覧の通り母親とのね、ちょっとした質があるからさ、自分の母親に100度近いだろうお湯をかけられるのはどうかと思ったけれど、ちきっと嫌ではなかった。ありがとうございます。どうしました？いや、お前に礼を言われたのは初めてだな。感謝しかないですよ。ここまでしてもらえたんですから。そうか。姉さんは何も言わず氷の撤去作業に戻っていく。あ、ん？お湯で溶けました？ああ、ところどころ高度の低い氷がある。じゃあほっとけば勝手に？溶けないものは砕いて捨てるしかない。そうですか。明日は力仕事になりそうだな。すみません、ありがとうございます。少し調べておきたいことがある。今日はこの家で眠ろうと思う。空いている部屋はあるか？これなら屋根裏が。案内します。表情一つ変えず、恩に着せることもせず、ただ一人で黙々と作業をしてくれたことに感謝した。猫のお考え。はい、どうも、くるくるパーマンズです。なんか始まった。ドラゴンのビームを受け止める、あれをやってみたいんだが。いいのかよ、そんな入り方してよ。じゃあお前ビーム役な。どういう役だよ。とにかく私に向かってこい。死ぬ気で来い。そんなのいつだって俺はな、てめえを殺す殺人ビームなんだよ。おれ、ぐわ、次の相方出てこい。何道場っすか。ナナ道場と野良猫ハート2。本当、野良の家が凍るという事件が起き、それぞれが一晩を過ごした翌日のこと。お風呂が治りました。氷もお湯で溶かしたし、よし、一番風呂だ。いつもより丁寧に掃除したんだ。自分で掃除した風呂に一番で入るのって気持ちいいな。やあ、うわあ、ごめん、ひどいな。一言言ってくれよ。この家はいつの間にか人が増えた。
入浴中ののれんでも作らないといけないのだろうか。人が増えるとルールも増えていく。大変だ。言い残したことはあるか。げ。私たち姉妹の幸せなひとときを奪ったことに負い目を感じているか。感じます。申し開きはあります。だいたいあなたたちは夜も風呂、昼も風呂、朝にも風呂入るって異常じゃない。尋常だ。あ、尋常じゃないか。なんだそのコメント。短い付き合いだったな。せめて服だけでも着させてもらえませんか。どうせ死ぬのだ。着ていようが着ていまいが構うまい。ギブギブギブ。この家のことは私に任せておけ、ノラ。さあ、今ここで口果てろ。待って、お姉様、せめて下だけはタオルで隠してもらって。あれだな、やっぱ任天堂パワーだな。立ち絵は本当これ原作だったら裸だったはずや。バスタオルが投げつけられる。ごめんな裸で。うわ、姉さんの剣撃をかわし、急いで腰に巻き終えた頃にはまさかの浴室に突入。逆サイドに逃げてしまった。さて、女戦士だけ入ってくる。止まりだ。しょうがないよパートナー。でもここでシアナに負けるようじゃカナブンだよ。カナブンの小さいやつだよ。虫けらということ。虫けらが風呂掃除するかい。はっ、ね、ほらシアネーも本気じゃないよ。マジかよ、これで。確かにあの動き、タンポポの綿毛と戯れているかのよう。だったらもっとソフトに、姉さんもっとソフトに待って。脱衣所からはパトリシャのドライヤーの音が聞こえてくる。ねえねえ、ドライヤーのコードってなんでこんなに絡まるんだろう。このぐるぐるをなくすことはできないのかしら。教えてやる、俺が教えてやるから。さて、妹たちが髪を乾かすまでの間にお前には言ってもらう。風呂掃除して死ぬなんて。手術に行こうとしたらカツアゲに合うくらい切ないですよ。カツアゲとはなんだ。冥界の人はこれだから。再び姉さんが剣を構え、お別れだな。物騒だな。別れたくない。あら、避けようとしたところ姉さんが無理な動作をしたせいかそのバスタオルが落ちそうになる。あ、落ちそうなタオルをつかむ。大丈夫です、見てないんで、見えてないんで。本当だろうな。落ちそうなタオルを支えている。隙だらけだった。あの、着替えてから再戦にしませんか。こんな狭いところでやらなくても。姉さんがそのままバランスを崩す。危ない。その体を支えるも、ただ転倒し後頭部をぶつけてしまう。おっと、やっぱあれだな。ほら、あの、この作品の攻略ヒロインのちょっとした導入と掘り下げが、始まっとるわけや。結局ね。アイリスの話はもう終わったからさ。ものすごい体勢だな。足がつった。ものすごい状況だな。あとタオルが落ちそう。動けます？今日のところは見逃してやる。けど動けないんですよね。いけ。動こうと思うんですが、この体勢だとタオル取れますよ。豊かな胸がプルプルと震えている。もしもタオルが取れたら、この胸が。しかし、お前が先にどかないか。無理でしょ、この体勢じゃ。それに胸にぶつかってしまうというか。動かないでください、姉さん。歩みという字は少し止まると書くんです。だからどうした。シャッチさん、お姉さまの足が。無理に動かさないでください。つってしまった足は
そのままの姿勢から一度ゆっくり戻していくのが一番です。シアネ、大丈夫？すごい冷静だな、みんな。ああ、大丈夫だ。すぐに収まる。あとことする姉さん。まずいな。もし今戸を開けられたら。嫌な予感がします。ねえ、大丈夫？戸がノックされる。ユーラシア、髪はちゃんと乾かしたのか？まだ半分濡れてる。お前はいつも乾かさないから、ちゃんとパトリシアに乾かしてもらえ。姉としての優しい声色を、とは裏腹に。足が痺れている。俺がゆっくり抜けますから、姉さんも動かないように。急がねば。姉さんが膝に力を入れる。うわっ！けれど、無理に立とうとした結果、そのまま。柔らかいものが唇に当たる。お前、その姿は？いや、まずいですね。ここでもし見られたら猫になる理由があるわけだからね。いや、お前が獣になったということは、そういうことではないか。いや、他の人間に知られたら。でももう一発戻すためには、ここがノックされる。大丈夫？お姉様、氷持ってきたわよ。大丈夫だ。もう心配ない。スケベ猫、絶対迷惑じゃダメだよ。にゃ？静かにしろ。泣くな。あらま。普通に戸が開いた。はあ！スケベ猫がスケベ猫になってる！スケベ猫！シアネーにしたでしょ！にゃ、何のことかにゃって顔してる。ノーラ、お姉様と？事故だよ。事故だと言っているけれど。すまない、パトリシア。これは、ノーラの唇が気になったの？違う、そういうことではない。さ、仲直りして。にゃ、ノーラ、お姉様に口づけを。マジ？パトリシア、それは違うのではないか。今度からルールを決めようと思うの。なるほど。やった人間は戻せって話やろ、どうせ。ルール？ノラを猫にした人がノラを元に戻すというルール。確かに。その規則、次からでどうだろう。じゃあ、ユウする？やだ、シアネーがしたんでしょ。これからノラの家を大掃除するというのに、猫のままでは頼りないわ。にゃあ。お前とするのか。姉さんも女だな。舌噛み切られそう。私がいいと言っているわ。言ってません。それはダメだ。パトリシアばかりに辛い思いはさせられない。別に辛くはないけれど。それは麻痺しているんだ。この男としてばかりでは。じゃあ、はい。確かに。パトリシアに抱えられたままの俺は、半ば無理やり姉さんの顔の正面にまで持っていかれる。緊張する。ユウ、タオルの準備を。確かに。もう手慣れとるな、みんなして。持った。ついに正体を現したな、スケベ猫。金的！タオルをくれ、タオル。おい、持ってきたか。忙しいな、この本当にこのゲーム忙しいな。ああ、エンジンドリルだ。うちの蔵にあった。あいつんちの氷を撤去して高額請求ふっかけるぞ。相変わらず罰当たりな野郎だな。ま、シャチのご飯がタダで食べられればそれでいい。ん？どうした？あいつら。ねえ、ノエル、みんなが私を見てるわ。住宅街でこれはないでしょう。アイリス様への羨望の眼差しでしょ。そう、やっぱりね。そうだと思ったのよ。
人々が私を見ているのは敬う心を忘れていないから。いや、エロいだけだぞ。あなたたちは昨日の…待って、エロいって何？みんなお前に欲情してるんだ。欲情って何？お前であれこれしたいってことだ。ひどい。でも待って、そこまでひどい人には会ったことないわ。私たちの国は人がいませんからね。おさみい話だな。ね、どこ行くんだ？ノランチか？あれ？待って、あなたたち私のこと覚えているの？確かに。アイリスだろ？よかった。もちろん大丈夫だと思ってたけどね。急ぎましょう、ノエル。おい、どこ行くんだ？家を元に戻すって約束したの。せっかくのエンジンドリルが。ああ、うーん、私に来たのか、約束。てっきり忘れてんのかと思ったけどな。おい。ん？ああ、まったく、あの格好だといつ襲われるかわかんないな。アサーラか？頼みがあるんだが。服用意してやってくれ。ああ、そうだそうだ、ノランチに向かってるらしい。修復を手伝うと言ってる。あ、それじゃ、また後でな。うちなはいい女だ。なんだかんだで、あの家に世話になってる奴らが集結だな。世話になってんのは、主にシャチにだけどな。あとは野良ママか。今も向こうで元気にやってるんだろうか。やってんじゃねえの、知らねえけど。で、おめえはここで誰待ってんだよ。歩いてこれたら。おお。ん？自分の足で歩いてこれたら合格だ。意味わかんねえよ。意味とかじゃない、どんな時も足跡残せるかが勝負だったりするんだ。ますますわかんねえよ。ノブチナちゃん。田中。もう大丈夫なのか？うん、私も半田さん家の修理手伝おうと思って。ああだよ、気持ち悪いな。ええ話やな。はい、それではノラパイの美容院にお金かけるくらいなら4キュッパのカップ麺食べた方が幸せというコンセプトに習い。4キュッパのカップ麺って何？一蘭なの？一蘭だったら700円くらいせんかったっけ？言い過ぎか、あれ600円くらいしたっけ？髪を染めます。ワクワククワクワ。どうなっちまうんだ、ノラの髪。ちゃくちゃにされるのもう分かっとんねえか。大丈夫なんでしょうか、換気とか。何が始まるの？ねえ、何が始まるの？どうしてノラはビニールをかけられているの？今の自分とさよならするんだ。どこへ行こうというの？田中ちゃん、王女様と一緒にコンセントの氷をほじってきてくれ。さ、行きましょう、パトリシアさん。ノラが遠い目をしているの、心配だわ。すぐに生まれ変わって帰ってくるから。ええ、待ってる。儚いな。ただ髪染めるだけなのにな。さあ、オペを始めます。美容院に行く金ケチるとどうなるか思い知れ。信じてるぞ。良い子のみんな、せーの、バーリカン。早い、そりゃまだ早い。3ミリならいいだろう。いや、色の解決になってないし。手慣れてるな、朝原。友達のやったりしてるんで。本当にこの色で合ってるのか？あれ、ちょっと違いましたっけ？なあ、アイマスク外してもいいか？どうしてアイマスクつけさせられないの？楽しみが半減するぜ。何の？できた！おお、輝きが違うな。
オリジナリティがあるな。戦隊ものではまず見たことがない。何色？パープルブラウン。どういう色？なんで紫になってんだよ。アンドクッキーオレンジのツーウェイだ。アヒス屋さんじゃねえんだよ。似合ってるぞ。なんかパンクな色になったな。社会に不満を持ってそうな色ですね。学校の連中に 3D メガネ配れば色気にならなくなるんじゃね。そうします？しないよ。俺の髪の毛ムービーシアターかよ。でもコンビニにはアッシュホワイトとネイビーシルバーしかなかったんすよね。私も買ってきてやったぞ。パープルミント。こういう面白カラーにしたいわけじゃないんだよ。イダも買ってきたんだろ。ああ、トイレの芳香剤。お前たまにメンタル大丈夫か。こいつの好きな色なんてわかんねえからトイレの芳香剤買ったんだよ。毎日の買い物じゃんか。なるべく地毛に近い色にしてほしいんだけど。ノラパイの写メなんか残ってたっけな。ひどい。あったあった、寝癖直してないやつ。じゃあこれ通りにしますね。結局美容院行った方が早いんじゃないか。誰だ？来客？すみません、どなたかいませんか？だいぶ氷溶けとるな。こんにちは。今日はここの片付けを手伝いに来るって約束をしてまして。あ、すみません、間違えました。色がそのまま出ていってしまう。なんだ？さあ、どちら様ですか？ああ、俺だけど。その声、もしかしてディセンバー？ハンダノラだよ。ハンダさん？さん付けだ。っていうか、何？はあ、毛の色か。アイスクリームヘアになったからもう見分けがつかないんじゃね。お前のアイデンティティ、髪の毛だったんだな。つれえわ。ああ、アーパイだ。こんにちは。ちょうどよかった。こっちこっち、おいでおいで。え、ちょっと。じゃーん。はい、お待たせしました。ねえ、ちょっと恥ずかしいんだけど。すごいな、家の中なのにカバンをかけとる。へえ、ほーら、ね、可愛くなった。可愛いですね。そうかしら。大丈夫大丈夫、似合ってる似合ってる。あの派手な服装では片付けするにも手間が多いからな。そうだな、動きやすい服装が一番だと思う。てゆうか、その子誰？え？確かに誰だったかな。ほら、だから言ったじゃない、着るもの変えたら忘れられちゃうって。冗談だよ、冗談冗談。氷ちゃんでしょ、覚えてるよ。私は先ほどとても丁寧な自己紹介をしていただきました。ええ、どうも田中さん。はは、さん付けですね。呼び捨てでも大丈夫ですよ。田中。無理無理、田中ちゃんを呼び捨てたらバチ当たる。傘地蔵も傘振り回して怒るぞ。アイリス様、私も素敵だと思います。お前もお前ですごいな。てか、この服どういう構造になったんや。ん？ノエル？はい、地上の服装というものに慣れてみようと思います。ほとんど乳袋だな。やはり王国の格好は目立ちますので。紳士服だよ、執事服やけどな、お前の場合は。すっかり隠密の格好だな。これからよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、身なりも整えたところで、シャチパイには一回謝っといた方がいいっすよ。あ、シャチなら今。すみません、長引くことを考えて先にお昼ご飯の買い物に行こうと思うのですが。あ、こんにちは。昨日は
いろいろとバタバタとしていたというか、うるさくしてしまったというか、その、いろいろと、人が住んでると思わなくて。授業に出ていましたから。はい、ご迷惑を。ご迷惑を。かけてしまい。かけてしまい？すみませんでした。いいえ、気にしていませんから大丈夫ですよ。菩薩か。この家には素敵な菩薩様が住んでいました。この家は私だけのものではありませんし、それに奈良さんのお母様でしたらきっと少し怒って、あとは水に流すと思います。少し怒る？はい。ですから人様の家に許可なく竜を落としてはいけませんよ。はい。アイリス、ごめんなさい。いるじゃん。謝れるんだな。頑張りましたね。はい。なんだろ、泣けてきた。あれ、涙が出るってわけじゃないんだけど、今心の奥でブワッとしたものがブワッて。菩薩だからな。今日という日を逃げ出さずに戻ってきたことはとても勇気のあることだと思います。それに家が凍ったことで良いこともありましたから。氷漬けで？マジ？皆さんと一緒に掃除ができます。かー、天女だな菩薩様。シャチパイは嘘言わないしな。あと気づいたことといえば、不思議と氷漬けになったところはどこも綺麗になっているんです。汚れが落ちてるってことすか？はい、シミや落ちなかった汚れが綺麗さっぱりと。すげえ。アンクライの氷雪は汚れを落とす力があります。きっと家屋が汚れを忘れたのよ。そこにも忘却が来るのか。そんなかっちょいいこと言って。洗剤にしたら爆売れ確実じゃん。だったらコーラぶっかけ大会しても平気なのか？シャンパンタワー壊しても平気？それはやめておきましょうね。はーい。